砂入ったら嫌や。飛んでっちゃった。最悪や。飛んでっちゃった。飛んでったよ。絶対落ちるよそれ。サイズアウト。とっちゃんこのアルミホイルどうする？え？もういいよ。燃やす？もういい。もういいってどういうこと？いらない。じゃあ燃やすわ。そのネギ燃やしちゃうの？もう味あれへん。あ、味ないの？柔らか。柔らかい？めちゃくちゃうまなってるやん。うん。あった。